マダックスは、アメリカ合衆国テキサス州サンアンジェロ出身の元プロ野球選手である。ニックネームは、マッドドッグ、ザ・プロフェッサー。少年時代はアメリカ空軍のパイロットだった父の仕事の影響で、スペインのマドリードで一時期を過ごした。帰国後はネバダ州ラスベガスに移住。現地の高校に通いながら、兄のマイクと共に元メジャーリーグスカウトのラスティ・メーダーから投球術を教わった。彼は兄弟にコントロールとボールに変化を加えることが速いボールを投げることより重要であると教え、ピンチの時こそ思い切り投げ込むのではなく丁寧に投げるべきだと説いた。グレッグはすぐにこれを理解し、将来にわたってこの教えを大切にした。1984年の MLB ドラフトでカブスから2巡目、全体31位に指名を受け入団。1986年9月にセプテンバーコールアップにより20歳の若さでメジャーに昇格し、9月3日のヒューストンアストロズ戦でデビュー。シーズン最後の登板となった9月29日のフィリーズ戦では、同年デビューした兄のマイクと史上初の新人兄弟同士の先発投手として投げ合い、勝利した。1987年はほぼ1年を通じてプレーしたが、6勝14敗、防御率 5.61 に終わる。1988年はディック・ポール投手コーチの助言もあって開幕から勝ち星を量産。5月10日のサンディエゴ・パドレス戦では延長10回を完封。5月22日から7月10日にかけて9連勝を記録するなど、前半戦で15勝3敗、防御率 2.14 を記録し、自身初のオールスターゲームに球団史上最年少で選出されたが、登板機会はなかった。後半戦は3勝5敗、防御率 4.92 と調子を落としたが、18勝8敗、防御率 3.18 を記録した。MLB の先発投手の中でも球速が遅く、キャリア初期に93マイル、約 150km に達する程度であり、その後は選手生活を通じて下がり続け、最終的には86マイル、約 138km 毎時を下回っていた。一方で、代名詞とも言えるシンキングファストボール、ツーシーム系の沈む球とサークルチェンジ、他にカットボールやスライダー、カーブを織り交ぜて投球のほぼ全てを打者の手元で微妙に動かし、打者のタイミングを外したり、バットの芯を外すピッチングが身上のグラウンドボールピッチャーである。抜群の制球力から、精密機械と称され、ここぞという時にはフォーシームの綺麗な速球やチェンジアップを際どいコースへ投げ込み、三振も狙って取れる。また、打者の心理の虚をつく頭脳的な投球スタイルや、普段はメガネをかけていたことから、プロフェッサー、教授、などのニックネームが定着している。柔和な要望とは裏腹に闘争本能が強く、ブレーブス在籍時にチームメイトからは名前の響きから取って、マッドドッグ、狂犬、と呼ばれた。通算与四球率、9イニングあたりの与四球数は 1.80。シーズン与四球率でリーグトップに9度なっている。特に1997年は 0.77 で、2位に 0.5 以上の差をつけるなど数々の制球力の良さを示す記録を持つ。マダックスの象徴的な持論として、投手にとって一番過大評価されている記録は奪三振であり、27個のアウトを27球で取るのがベストというものがある。実際、奪三振率、計、9は最も高かった1995年でも 7.77、多くのシーズンは7を切る水準だった。また、打者との勝負よりも試合全体の勝敗を重視しており、故意四球数は通算177でケント・テカルブの179に次ぐ歴代2位である。100球未満で完封することを、マダックス、と呼ばれている。マダックス本人は13度、達成している。史上最多の18回のゴールドグラブ賞に輝き、卓越した守備能力も特筆されるべき彼の特徴である。ただし、走者に対するクイックや牽制などに対しては、打者に対する投球術とは裏腹に、無関心と呼べるほど注意を払わない。しかし、盗塁に無関心な姿勢を一郎に利用されてしまったこともある。ブレーブス時代の2003年6月15日、
マリナーズとのインターリーグのことである。初回に先頭のイチローに内野安打を許し2投された後、悪送球で三塁へ進まれ、味方のタイムリーで1点。3回の打席でも内野安打を許した後、2投、3投と連続で盗塁され、内野ゴロの間に1点を取られ、結果的に2対1でマダックスは敗戦投手となってしまった。試合後に記者の、打ち取っていれば、たとえそれがヒットになっても、打たれたという気はしないものか。という質問に対し、あれで気分が良くなったと思うか。冗談じゃない。そんな風に考えられるはずはないじゃないか、と返したという。ゴールドグラブ賞は監督やコーチの投票で選ばれるため、連続受賞選手の中には、守備力が落ちているのに名前やイメージで選ばれるケースが少なくない。しかし2007年のマダックスの捕殺数はリーグトップの51で、40歳を過ぎても優れた守備力を誇っていたことの証明である。平均的な投手の捕殺数は15から20程度と言われており、平均的な守備力しか持ち合わせていなければ2007年の防御率 4.14 は5点台であったと推測され、自身の投手成績に守備力は大きく影響している。2009年3月18日にカブスは5月3日からマダックスの在籍時の背番号31をマダックス以前に同じく31をつけたファーガソン・ジェンキンスと連名で永久欠番に指定することを発表。4月5日に11年間在籍したブレーブスも7月17日からマダックスの在籍時の背番号31を永久欠番に指定することを発表した。2010年1月11日にカブスの GM 補佐に就任。2011年11月29日にカブスを離れ、レンジャーズの GM 特別補佐に就任した。2013年は第3回 WBC、アメリカ合衆国代表の投手コーチを務めた。2014年1月8日に資格取得1年目でブレーブス時代の両友、トム・グラビンと共に野球殿堂入り。得票率 97.2% は歴代7位だった。現在はテキサスレンジャーズの GM 補佐とスペシャルアシスタントを務める。